中嶋監督、嘆き節。オリックスは31日、京セラドームで行われた中日戦に2対1でサヨナラ勝ち。交流戦初の連勝となったが、4番森友哉捕手、5番紅林幸太郎内野手が途中交代。投手陣に続き、負傷人が続出する状況に、中嶋聡監督は、止まらないですね、と嘆くしかなかった。今季4度目のサヨナラ勝ちも不安が残る一戦だった。同点の9回に先頭義母の安打などでワンアウト1、3塁の好機を作ると、宗がレフト犠牲フライを放ち、白星を手にした。しかし、この日は、4番キャッチャーで出場した森が、4回の第2打席でサードゴロ併殺の際に右太もも裏に強い張りを感じ、5回の守備から交代。さらに、5番ショートで出場した紅林も8回の守備から交代していた。執念のサヨナラ勝ちに中嶋監督は、途中から変わった選手が頑張ってくれましたが、普通なら変わってないですからねとコメント。投手陣に続き、負傷者が相次ぐ状況に、4、5番が途中で変わるのは、ちょっと苦しいですよね。明日は元気に来てくれるのかな、みんな。なんとか頑張りますと、前を向くしかなかった。有権の影響かね、厳しいキャンプの方がいいんじゃないの、お払いしてください。どれもこれも西川が悪い。西川が加入しなければ、こんなことはなかった。秋には首位で終わっているよ。いくら監督の采配が優れてても、限界があるわな。正直、森より、紅林離脱がはるかに痛いわ。すごい、怠慢な西川さんは元気ですね。それでも勝ったのはすごい。そしてそんなチームに敗れる中日。ヤクルトの気持ちわかるでしょ？オフはシーズン中、故障しない体力作りに励んでいただきたい。森さんとクレちゃんの継承を、切に祈ります。明日は来てくれるかな？もう病欠で休んでる小学校だ。これ以上は学級閉鎖。